はい、皆さんこんにちは、三宅智子です。今日はですね、私が働いてる品そば田中さんにいるんですけど、おしちゃんちゃんがね、撮影に来てくれました。食べました。私も食べて、さらにね、いろいろ食べてきてくれました。はい、美味しかったです、相変わらず。はい、今日はこちらです。今田中さんで、ね、超免疫力アップまぜそば、日本をね、世界を元気にしていこうということでね、こう免疫力にアップに効く食材を10個全部入れたという混ぜそばをやってます。ヨーグルト、納豆、生姜、ネギ、ニンニク、キノコ、味噌、レバー、ブロッコリー、スプラウト、わかめ、これで全て混ぜ込まれた混ぜそばがこちらです。はい、先に食べてもらったんですけど、私もまだね、まかないでもまだ食べてなくて、ね、今初めて食べてね、すごい私の方が先食べちゃったまだね、先週末から始めたばっかり、挑発です。はい、どんな味するのかで、ちょっと楽しみです。はい、じゃあともちゃん頑張ってありがとう。すっごい美味しかった。すごい美味しかった。私的にはわかめがとってもおすすめ。楽しみです、ね、三陸のわかめだって。シャキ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 、オッケー。また遊ぼう。はい、ということで早速食べていきたいと思います。まずはね、一応混ぜそばなので、スープ入ってるんですけど、混ぜそばなので混ぜます。すごい、これはね、ちょっとレバーゴロゴロ入ってる、わかめたっぷり、ヨーグルトと納豆の組み合わせっていうのがちょっとどんな感じになるのかなっていう感じですね。紅生姜、キノコも入ってます。麺はこちら、品そば田中さんで、濃厚のつけ麺があるんですけど、つけ麺の麺ですね、平打ちの麺使ってます。この麺大好きなので、すごい嬉しい。味噌があるんですけど、これはね、味変で途中で混ぜたら味が変わっていいということなので、後で混ぜたいと思います。はい、すごいすごい。今回はね、麺7玉です。いただきます。うん、おいしい。結構ね、濃厚の煮干しのスープが入ってるんで、結構なんか煮干しが濃厚ですね。辛みみたいなのがないです。
全然美味しい。ぐらいすっごい美味しいです。
そこの方結構具がたっぷりなんです。なんかもう全部が絡んでる感じになってます。きのこも納豆もわかめも混ぜ混ぜ、濃厚で、に一つとしてこう邪魔をせずというか、もう本当にうまい具合にね絡んでて、めちゃくちゃ美味しかったです。特に私納豆大好きなんで、納豆が絡んでて、ね、結構ジュルジュルになってて、納豆とラーメンがこんなに合うんだなっていうのをね今日知りました。美味しかったです。はい、とね、レバーも大好きなんですけど、レバーもねちょっとコリコリしてすごく美味しかったです。はい、ヨーグルトとかはもうちょっと混ざりきっちゃって、どこに行ったかちょっと分かんないぐらいになってました。あのね、紅生姜がちょっと正直苦手だったんですけど、あの濃厚のスープに絡んでるからか、もう全然紅生姜の嫌な感じがなくて美味しかったです。はい、もうほんと予想以上に美味しくて、まあ、これはねほんとぜひ定番メニューになってほしいなっていうぐらいの美味しさでした。はい、こちらのメニューなんですけど、わかめがねなくなり次第終了で、3月末から4月頭ぐらいで終わってしまうので、本当にね期間が短いので、皆さんぜひぜひ食べたい方は早めに来てみてください。東池袋の品そば田中さんと、あと秋葉原にある品田さん2店舗で提供しているので、皆さんどちらかでぜひ食べに行ってみてください。はい、そしてね、私だいたい水金ほとんど大体いるので、まあ、祝日とかいなかったりするんですけど、皆さんぜひぜひ普通にも食べに来てください。はい、普通に働いてるんで、ぜひ声かけてもらえたら嬉しいです。はい、さっきね今回もご視聴ありがとうございました。またぜひ次回もご覧ください。